visto esto antes. Aquí está. メイ殿、突然ですが私の軍師になってください。うちは宗教セールスその他一切お断りだよ。分かったから、とりあえず詳しい話は中で。これぞまさに三個の例。それで何なのあんた。申し遅れました。私劉備玄徳と申します。 ¿Acaso no lo viste venir? は劉備って三国志の？はい、中山西王劉将の末裔です。わわわわわわわ、あんたみたいのまで現れて。いいえ、あなたは諸葛孔明殿です。誰が何と言おうと。 Vaya, no encuentro fallas en su lógica. 他の誰でもない、本人が違うと言っとろうに。とにかく私にはあなたが必要なの。 Nadie se ha preocupado tanto por mí. 何度言われてもダメなものはダメ。こう見えても忙しいんですからね。 Pero qué imbécil. 朝から晩までバイト三昧で、今日だって貴重な休みなのにこんな頭の変な。見た目はいいんだけどな。 No preguntes. Solo gózalo. お願いします。私の軍師になってください。お金が必要ならいくらでも。いい加減にしてくれ。金持ちの遊びに付き合ってる暇は。 Has flipado, ¿eh? 20 minutos después. 諸葛孔明、私に忠誠を誓いなさい。っていうか、私のこと好きって言え。 ¡Diablos, señorita! 好き。好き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 。 Sí, son ustedes diabólicos.